はい、こんにちは、こんばんは、はじめまして、ニーナです。はい、今日はですね、久しぶりにポイントカラーの紹介をしたいと思います。いつも私ドンキで買っているんですけど、前回というか今まではたまに青色、ベースが赤とかピンクとかって感じだったんですけど、今回はまた新しい色にしようかなと思ったので、記念に動画にしたいなと思いました。はい、ということで今回紹介するカラーはこちらです。じゃん。コスパがいいのでいつもこのシリーズにしてるんですけど、ビューティーンシリーズの、コバルトパープル、はい、紫色ですね。初の紫色です。ね、なんか青とか赤とかってはっきりした色なので、なんか金髪との相性いいかなって思ってたんですけど、なんかこういうね紫色ってそういえばやったことないなって思って、せっかくならやったことある色にしたいなと思ったので、今回初めてこのカラーを選んでみました。なんかネズミ色とかもあとあるんですけど、あれはちょっと個人的にあんまり買おうかなって気持ちにならなくて、なんかねこう金髪なのにこうポイントでちょっと地味めの色入れてもなっていうので、今までっていうか今も多分欲しいと思ってなくて選んでないんですけど、はい、今回はねこの紫色、このカラーがカラー剤なくなるまで紫色楽しんでいきたいと思っているんですけど、値段が確か1000円ぐらいなので、美容室とかだとね、結局美容室行ってやってもらってもすぐ落ちるんですよ、こういう色のやつって。ブリーチとかだったら一回抜いちゃえばずっとこの色なんですけど、ポイントカラーはだいたい色によっては3日ぐらいで落ちちゃうので、それで美容室にいちいち行ってたらお金かかっちゃうし時間もかかるんで、でもこれだったらこうね1000円で済むので1回買っちゃえばそれで何回も使えるので、はい、すごいね、ポイントカラーは個人的には市販のものをおすすめしています。はい、で色を見るとこんな感じなんですけど、はい、なんかかなり明るい色でこの色なので、まあ結構ね明るい紫色になるんじゃないかなって予想してるんですけど、はい、結構ね楽しみです、これから使うのが。はい、ということで、はい、カラーした感じこんな感じになりました。はい、ということで、ポイントカラーしてみた感じこんな感じになりました。はい、今回ですね初めて紫色入れてみました。はい、だいたいいつも今まで赤と青とオレンジ、まあオレンジはあんまりいい色じゃなかったんですけど、そうですね、その2色赤と青入れてみたんですけど、だいたい1日目はこんな感じで、すごいなんか絵の具っていうかそういうのでなんかつけたのかなってぐらいはっきりしすぎちゃってるんですけど、まあはっきり言うとまあ1日目はちょっとね残念な色つきすぎかなみたいな感じなんですけど、こっから3日ぐらい経つとまた変化してきて、そうですね、個人的には3日目が一番今までの感じだと一番綺麗な色になるかなって思ってるので、まあ今後使ってみて使ってというか数日見てどんな色になるのかちょっと楽しみだなって思いました。はい、ということで、今回、紫を買ってみたということで、しばらくはこの色で楽しんでいきたいなと思います。
はい、ということで、今日の動画こんな感じで終わりたいと思います。最後まで見ていただきましてありがとうございます。この動画がもしもいいなと思ってくださった方はチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それでは以上りなでした。さよなら。音楽を中心にいろんな動画をアップしています。よろしければチャンネル登録をよろしくお願いいたします。今バックで流れている曲も、私のオリジナル曲です。よろしくお願いいたします。